長。相変わらず退屈そうな面をしてんな。たまには笑ってみろよ。面白くもないのに笑えないわ。あなたこそたまには真面目な顔をしてみたら。おいおい、俺はいつだって真面目だっての。お前なりの冗談か。うまくねえな。別に冗談を言ったつもりはないけれど。とにかくよ、俺なりにお前を心配してんだ。いつまでも親父の言いなりでいいのかよ。父上に逆らってまでしたいことなんて私にはない。できることも私にはないもの。悲しいね。いつか俺が美濃の国主になったら、お前を親父から解き放って笑わせてやるさ。そんな日が本当に来たらいいわね。